皆さんこんにちは、リーウェイズ株式会社の牧口です。本日はですね、リノベーションの極意というテーマでですね、お話しさせていただきたいなというふうに思っております。まあ、アメリカや、イギリスとかでもですね、まあ、リノベーションというか、まあ、リモデルですね、不動産を回収してそこに付加価値をつけるという行為は、まあ、一般的に行われています。で、日本でもリノベーションだいぶ盛り上がってきていますが、本当の意味でリノベーションを実現するためにはどうすればいいのかというお話をですね、歴史を紐解きながらですね、お話しさせていただきたいなというふうに思っております。リノベーションかなり一般的になってきたなというふうに思っておりますし、いろんなプレイヤー出てきていますが、まあ、実はですね、まあ、私別会社でリズムという会社の顧問をやってるんですけども、2005年当時はですね、まあ、リノベーションなんか聞いたことないよっていうのがまあ一般的な状況だったんで、まあ今にして思えばまあ核戦の感があるなというぐらいにですね、非常に盛り上がり見せてます。で、 Google トレンド見てもですね、まあ、リノベーションという、まあ、キーワードですね、2004年ぐらいからですね、盛り上がりを見せ始めて、やっぱり、まあ、ブルースタジオさんとか頑張ったんだなという感じなんですけども、まあ、本当の意味でですね、まあ、リノベーションということをですね、実践しているプレイヤーというのはそんなに多くないのかなというのが今の私の所感ですね。まずそもそもなぜリノベーションが必要なのかという話からしていきますと、まず中古物件の流通の状況ですよね。まあ、これ皆さんご承知だと思いますけれども、まあ、日本の不動産というのは中古流通がなかなかしないということがまあ課題視されてきましたと。例えばアメリカとかだとですね、まあ、年間の不動産取引の8割9割が中古ですけれども、日本は全然そんなレベルじゃないということで、まあ、未だに新築一辺倒だということは、いろんな問題をそこで生んでるわけですね。で、日本の不動産って今6000万戸ちょっとですけれども、世帯の数って5200万世帯しかありません。まあ、一方で、年間100万戸近く物件作ってるわけですよ。まあ、800万戸以上余ってるのに100万戸ずつ作ってるっていう気違いみたいな状況なんですけれども、それによって何が起こるかっていうと、古くなった時にですね、価値が相対的に落ちるので、その分だけ持てば持つほど皆さんの資産が下がるっていうですね、負のスパイラルに陥ってるわけですね。アメリカのマーケットはグラフ見ていただいて分かる通り、物件の流通量増えれば増えるほどですね、それに伴って不動産全体の時価総額っていうのは上がっていくんですけども、日本の不動産っていうのは作れば作るほど、まあ、古いものの価値が毀損していく形になるので、まあ、その結果失われた500兆みたいな状況になってるっていうのはこのグラフ見れば一目瞭然ですね。で、まあ、なんでそんなことがあるのかということで、新築優遇主義がまあ問題ですという話で、まあ、長島さんとかもよく言ってますけど、新築住宅のさまざまな税規制ですね、優遇されるわけですよ。中古不動産が流通しない、まあ、原因の最大の問題はここですよね。政府が税制的に新築を優遇しているという状況があるので、まあ、新築買った方がまあメリットがあるという状況になっていることが、まあ、最大の問題ですね。でも、まあ、日本は新築大好きだからとかですね、まあ、海外と違うようなって話になるわけですけれども、まあ、状況はですね、実はそんなに変わってなくてですね、海外でもですね、日本と同じような状況だったんですね、昔は。こちらイギリスの事例ですけど、第二次世界大戦終わった後ってのはですね、世界各国住宅が不足したわけですよ。まあ、焼け野原になってしまったので住むところがないなんてのは、まあ、みんな世界各国で起こったんですね。なので、その結果戦後の復旧期にですね、日本だけではなくて、まあ、アメリカとかイギリスとかドイツとかでもですね、まあ、サージング、大量の公営住宅みたいなものを供給して、政府が国民の住環境を確保するという政策を一斉に取ったわけですよね。なので世界中が1950年代ぐらいからですね、マスハウジング、まあ、大量に不動産を供給するっていう流れになりました。イギリスの事例ですけども、まあ、マスハウジングですね、ル・コルビジェ的なですね、垂直型の田園都市ですね、そういったものをどんどん建ててですね、高いビルみたいなものもイギリスとかでも建てたわけですよ。まあ、ところがそれで何が起こったかっていう話なんですけども、まあ、結構事故とか起こったりしてですね、高層住宅に住むとなんか、まあ、健康被害があるだとかですね、まあ、そういったものが研究として出されるようになってきて、イギリスではですね、1977年ですね、大ロンドン会議っていうのが行われて、まあ、伝統的な中層住宅による、まあ、住宅環境みたいなものに、まあ、回帰しようという動きが起こったんですよね。で、1979年からサッチャー政権が、政権取って、公営住宅を払い下げして持ち家率上げようみたいな話になって、まあ、もともと 13% ぐらいだった持ち家率が 60% 以上、まあ、達成するって話になったわけですね。なので、まあ、古い物件ほど、まあ、魅力的だよねと、美的に優れてるよねっていう感覚が、まあ、イギリスの方では起こっていったっていうのが、まあ、1970年代以降の話ですよね。で、まあ、日本のマーケットっていうのは戦後の復興期に大量に、まあ、住宅を供給した後ですね、その後、まあ、何も考えることなく高度経済成長の中で作れば作るほど売れるっていう状況になったので、まあ、それによって経済が喚起されたので、まあ、そのビジネスモデルが、まあ、ずっと変わることないままですね、未だに至ってるっていう状況ですね。でも状況を見れば明らかにもう過剰供給ですよねってことが分かるんで、どっから政策転換しなきゃいけないんですけど、まあ、それに対しての政策転換っていうのは、まあ、ちょっと微々たるものしかないんですね。例えばアメリカですね、まあ、アメリカの場合フリップっていうんですけど、古いものを買ってですね、まあ、そこ
内装を、バリアアップして高く売り抜けるみたいなものをフリッパーとかですね、フリップハウスとかハウスフリッピングとか言ったりするんですけど、まあこういったものもですね、やっぱりあの1980年代以降の取り組みですよね。でまあアメリカで起こったことって1980年代に、まあ、景気が、まあ、世界的に後退した時に住宅の差し押さえが増加しちゃって、まあ、それによって低等流れ の不動産っていうのが市場に出てきて、それをじゃあきれいに直して売れば儲かるんじゃないみたいなプレイヤーがいっぱい出てきてですね、まあ、その結果、まあ、利益がすごい、まあ、伸びたっていうことが実際起こったことで、でそれを後押ししたのがですね、まあ、やっぱりテレビメディアですよね。ボブ・ウィーラーっていうですねタレントがいるんですけど、テレビの番組のですね、でザ・オールドハウスっていう番組やってですね、まあ、古いものをですね、自分が床下這いずり回ってですね修繕するみたいなものを、まあ、地元の大工だとかと一緒に協力し合ってやるみたいなものが結構爆発的に、まあ、受けまして、でその後ですね続々と似たような番組が出て、まあ、フリップ関連のですねテレビ番組っていうのがですね、まあ、人気のカテゴリーになったっていうのが、まあ、アメリカで中古の流通みたいなものが盛り上がった理由ですよね。でまあ、ハウスフリッピングっていう言葉が大体1980年代頃から始まって、まあ、その結果ですね何が起こったかっていうと、80年代90年代に建てられた、まあ、建物がどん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 中古流通に出てくるようになって、じゃあそれもっと改造してもっとバリアップしようみたいな流れが一般的になったってことですよね。なのでまあこうした、まあ、イギリスやアメリカの歴史から何がわかるかっていうとですね、経済的な、裏付けがあるっていうことですね。古いものでもしっかり市場で評価されて取引される環境にあるっていうところが、中古流通が、まあ、しっかりと根付いている、まあ、一つの理由になるわけですね。例えば政府の方でもですね、中古流通の促進のために研究会とかいろいろやってるわけですね。でそこにあの米国の鑑定評価の基準を、まあ、参考にしようということで、まあ、レポートとかされてるわけですけど、まあ、注目しなきゃいけないのはここですよね。実質的な経過年数を補足するためには、住宅の品質に応じた経済的な耐用年数を判定しますと。でそれによって実質的にあと何年使えますかっていう話を、まあ、アメリカの鑑定市場では使われているっていう報告がされているわけですけど、この経済的な耐用年数ってのは何かっていうと、市場にあの要するに物件としてあの受け入れられてちゃんと家賃が取れるかっていう話ですよね。でこの観点が日本の、まあ、不動産業界にはないんですね。中古流通の活性化をするために研究会とか立ち上がったんですけど、そこに入ってくるプレイヤーのほとんどが建築士とかなんで、経済的な耐用年数っていうよりも物理的な耐用年数っていうものにしか、まあ、着目をしてないみたいな話になって、結果ですね、まあ、ね市場で値段がつかないんで中古の流通なんかできませんよねっていう状況になっているわけですね。お笑いです。なので、まあ、日本のマーケットは基本的にはだからあの建築士指導でルールが決められてるんで、まあ、建築士が悪いって言ってるわけじゃないんですけど、積算法がベースになってると。だとしたら積算価格が出やすい新築物件の方が高く評価されますよねっていう、誰がどう考えたって分かる結論になってるっていう話ですよね。ところが例えばアメリカだとかイギリスとかだと、経済的な耐用年数、つまり収益還元価値っていうところをベースに考えていくのが、まあ、一般的なので、そういう考え方に一回シフトしないと日本の中古流通は間違いなく、まあ、増えていかないわけですね。で昨今ですね、まあ、新聞とかメディアとかでも見られてると思うんですけど、まあ、中古の流通量増えてますみたいなレポートもされるようになってきて、新築よりもむしろ中古の方が売れてますみたいな記事とか見るようになってきて、で政府の方はですね鬼の首取ったかのようにですね、まあ、我々の政策間違ってなかったみたいなことを言い出してるんですけど、まあ、実際ですね報告書とか見るとですね、新築物件を所有したい割合が減って中古物件を買いたい人たちが増えてるっていう話になって、で、まあ、国の施策の、まあ、総評ということで内閣府がですね、まあ、出したレポートに何が書いてあるかっていうとですね、まあインスペクションの徹底みたいなものをやった、あとは、安心 R 住宅みたいなものをやって中古の品質を保証する仕組みができたと、まあ、その結果消費者の需要を掘り起こすことができたとかですね、もう画期的な取り組みで、まあ、それによってマイナスイメージが払拭されたみたいなことで本当に鬼の首取ったようなことを言ってるわけですけど、まあ、長嶋さんとかも言ってますけど、こんなことは今まであの業界団体全体がやってきたことだし、まあ、もっと言えば市場に出てる半分以上が保証対象外の物件とかなんで、そういったものに対するもの、あの施策みたいなのも全然打ってない状況ですね。だからこれで言ってるものも全部物理的な耐用年数の話ですよね。物としてちゃんとしてますかという話しか観点としてない、経済的にそれがどう評価されますかっていう観点がないわけですね。だから実際なんで中古が売れてるかっていう話になってると、まあ、高いからですよね。新築が既存住宅に決めた理由を見てみると、予算的に見て中古が手頃だったかっていうのがもう7割の状況なわけですよ。だから価格が安いってことしか今理由がないんですよね。リフォーム市場の拡大も、ね、の期待できるみたいなことも報告されてるわけですけど、まあ、データ見るとですね、リフォームは少額、まあ、結局ここでもお金の話なんですよ。あんまりお金かけたくないから、中古物件が合ってると。
実際バリアップしようという発想ではなくて、できるだけお金かけないという話で、まあ、リフォームも小規模の工事になっているというのが現実的に見て取れるわけですね。なんでこういう状況だと中古の流通は活性化しないということですね。でリフォームとリノベーションの違いみたいなものも、まあ、定義は曖昧なんですけど、まあ日本で使われている場合っていうのはですね、まあ、明確に定義分けがされると私は思っています。でアメリカではですねリフォームっていうのはあまり家の改修とかでは使わなくて、まあ、法改正とかで使う、まあ、用語なんですけど、まあ、日本で言われるリフォームっていうのは、まあ、修繕レベルの話ですよね。英語の、まあ、語源から、まあ、引っ張ってくるとリフォームですから形が元に戻るっていう定義なんで、新築当時の状態にきれいに戻しますよっていうのがリフォームの定義ですよね。でリノベーションって何かっていうと、これイノベーションが起こってるわけですよ。つまりイノベーションが起こってるってことは経済的な付加価値が上がるってことですよね。分かりやすく一言で言うとリノベーションとリフォームの違いは家賃が相場より高く取れるか取れないか、それだけですよ。まあ、どんなに綺麗な内装のデザインであっても相場より高い評価が出なかったらそれはイノベーションが起こってないので、それはただのデザインリフォームなんですね。なのでイノベーションが起こってるってことは経済的、つまり市場に評価されるぐらいの価値を生み出しましたということが、いわゆる日本におけるリノベーションの定義だと私は思っています。そんなことできるのかって話なんですけど、私が顧問を務めるリズムの方ではですね、平均的に2割相場より高い賃料で、家賃を取ることができるようになってます。まあ、大体ですね、まあ、ビフォーアフターとかお見せすると、まあ、こんな部屋をこんな白い形に変えたりするとですね、まあ、8万5千円の部屋がですね、10万5千円とかで賃貸ついちゃったりするわけですね。で、これによって経済的な価値が高まれば市場に評価されるので、まあ、それによって流通を促進するだろうという考えで、まあ、我々こういったリノベーションを促進しているわけですけれども、まあ、こうした発想をですね、まあ、不動産会社全体は持つべきだというふうに思ってます。じゃあこうしたリノベーションによって市場に高く評価される仕組みっていうのはどうやってつけていけばいいのかっていうのがいわゆる極意になってくるわけですけど、まず大前提としてやんなきゃいけないのはターゲットを絞るってことですよね。じゃあどのターゲットにフォーカスをして、まあ、リノベーションを施していくかってことをしっかりと明確化しなきゃいけない。まあ、そうしないと囲い込むユーザーっていうのを、まあ、リーチできないからですよね。デザインの方向性ってのはアーバンデザインだとかナチュラルデザインとかクラシカルデザインだとかデコデコのデザインだとかって、まあ、いろんなジャンルがあるんですけど、まあ、大きく分けるとこの4つですね。で新築は基本的にはアーバンのデザインで、まあ、フォーカスをしてますね。で中古になってくると、まあ、ナチュラルかクラシカルか、まあ、デコラティブで、まあ、勝負をしていくっていう方向性になるわけですけども、まあ、いろんなやり方あるとは思うんですけども、まあ、私が顧問を務めるリズムの方ではクラシカルにフォーカスをしています。古き良き職人の技が感じられるようなデザインにフォーカスすることによって、そういうのが好きな層にリーチをしやすくするっていうのが、これがブランディングっていうことなので、まあ、そういったことをまずやっていくってことですね。まずターゲットを決めてそこにフォーカスする、それに対してブランディングをしていくってことですね。でそのブランディングどうすればいいのかっていう話なんですけど、まあ、ちょっとその子に話をすると話長くなっちゃうんで、まあ、そこはちょっとまた別の動画にしておいて、結果だけお伝えすると、まあ、そのリズムという会社では今入居待ちが8500人いるわけですね。で一番人気の物件は1部屋で40人以上入居待ちがいるわけですね。入居待ちがいるってことは相場より高く評価されてるってことですよ。だって、まあ、空きますって連絡すると 5,6 人同時に申し込み入るんで、一番家賃条件高い人に貸せばいいだけの話になるんで、経済合理的に、まあ、家賃相場ってのが維持されるってことが実現してるわけですね。なので、まあ、そのリズムの会社の物件では、7割の物件で4年後の入れ替えのタイミングで同じ家賃で賃貸つけることができてますし、1割5分家賃上げることすらできてるわけですね。経済的な付加価値ってのはこういうことですよねって話ですね。まあ、なんでできてるのかっていうことはもう一個理由があって、データと分析してるからですね。まあ、私リーウェイズの方で人工知能を開発しています。ビッグデータで人工知能を開発しています。それによって不動産の評価の、まあ、ツールっていうのを金融機関様や不動産会社様にご提供させていただいています。でその、まあ、人工知能とビッグデータで何ができるかっていうと、リノベーションの経済効果、影響効果ですね、それを分析することもできるわけですね。でどこまで賃料コストをかければどこまで賃料が上がるかということがある程度定量的に分析できるわけです。でこうしたことができる会社というのが今日本にないですね。まあ、大体リノベーションとかリフォームしましょうというとコストの話になるわけですよ。30万から50万だったらリフォームレベルですよと、100万以上かければ配管とか直せるんでこれリノベーションレベルですよみたいな話をするんですけど、もうコストですよね、それ経済的な付加価値じゃないですよねって話が、まあ、誰も理解できない。なぜかというと分析したことがないから。で分析するとですね、明らかに分かって、まあ、これはあれですけどね、ロジットの計算式と、まあ、パラメータ推定式ですけど、で、まあ、それすると何が分かるかというと、場所ごとのリノベーションの経済効果が違うってことが明らかになるということですね。例えばこれグラフ、まあ、特徴的なところを、まあ、ピックアップしましたけど、大体、まあ月島あたりだとですね、まあ、マックス 11% ぐらいしか上がらないわけですよ。でその中で一番経済効果が高いのは300万ぐらい のリノベーション費用、まあ、それぐらいかけたら、まあ、11% 上がりますよっていう数字が明らかになるわけですね。これが新宿3丁目ぐらいになってくるとですね、500万ぐらいかけると 22% 上がるんですね。なので費用対効果考えたら100万あたりで 3% と 4% の違いですから、
まあ、そうなってくると明らかに新宿三丁目でお金かけた方が投資対効果高いですよねっていう分析ができるわけです。まあ、こうしたデータを使うっていうこともリノベーションの、まあ極意の一つだと私は思っています。まとめさせていただきます。まあ、リノベーションの極意というのはですね、まずデータの分析、もうこれ間違いないですよね。勘と経験と度胸だけだとですね、リノベーションの経済効果なんか分かんないので、データによりしっかりと分析して、どこにお金かければどれだけ、経済効果があるかということをまず大前提にして、物件を、まあ、特定すると。そこに対してどんなリノベーションを施していくかということに対してターゲットをまず絞り込んでいくためにフォーカスすべき、デザインの方向性を決めるわけですね。でそのターゲットを、まあ、どうやって囲い込んでいくかということが、これマーケティング戦略になっていくわけですけど、まあ、実際、まあ、囲い込みさえすればですね、待ち行列ができるって状態は作ることができるっていうのはもう実例としてある。で不動産業界が残念だなと思うのは、不動産業界って物件作ってからお客さん探す業界なんですよね。でこの物件ではリノベーションしましたと、じゃあスーモとかホームズで入居者募集しましょうと、まあ、そうじゃないでしょうと。マーケティングっていうのはお客さん作ってから物件作ることですよね。マーケティングの定義ってのは顧客創造、顧客を生み出す行為なので、お客さんを作り出す行為をまず先にしてあげることによって、その後で物件出すからこそお客さんがつくわけですね。例えば他の業界、例えばビトンとかカルチェとかってファンがいるわけですよね。そのファンを作るのに地道なブランディング活動をしてるわけですよ、まあ、大量のお金かけて。でそこに対して、まあ、商品を提供しているから確実に売れるわけですよね。だったら不動産業界だって同じですよね。先にファンを作っていく、先にお客さんを作っておく、まあ、それによって、まあ、そこにちゃんとリーチすれば必ずそこに賃貸がつくっていう、まあ、あのそこに購入者が現れるっていう、そういうスパイラルを作っていく、これがいわゆるマーケティング戦略っていうやつなので、まあ、そういったものについてはですね、まあ、いろいろ、まあ、テクニックがありますが、ちょっと本日はですね時間がないので、まあ、そこについては別の動画で説明させていただきたいと思います。本日の動画は以上とさせていただきます。今後もこういった、不動産業界のテクニックだとか考え方についての動画、今後もどんどん出していきますので、よろしければチャンネル登録の方お願いいたします。